園舎に船舶コンテナを利用する保育園は、小倉朝日幼稚園、資源の有効利用の観点から、船舶コンテナを利用している。デザイン部門で、第10回キッズデザイン賞を受賞。定員数は210名。保育方針として、横峰式を取り入れている。正職員のモデル月給は、25万7500円から。車、バイク通勤も可能。勤務時間は7時45分、16時45分で、残業はほぼなし。必要な資格は、幼稚園教諭免許、2種または1種。新卒、第2新卒も応募可能。